安全区域まで後退せよ。ボディロック解除。輸送待機を取れ。飛行機前進。輸送ワイヤー向かう。機体浮上。進路オールクリア。ボディバランサー作動正常。下下に水平飛行に入ります。切り離し用意。桐生設置。桐生の作戦行動範囲内から退去。別名あるまで待機せよ。単式気流作戦区域内に到着。各部隊攻撃態勢で待機せよ。攻撃開始。見せてやるわ。桐生の性能を。ロケット弾発射。ミサイル発射。メーサーを打ち込みながら一気に攻め込め。了解。ヤシロ、これでとどめだ。ロック解除。
アブソリュートゼロスタンバイ。アブソリュートゼロスタンバイ。アブソリュートゼロ発射。桐生リフトアップ開始。ダミーデータクリア。ニューロシステムクリア。 ATP システムクリア。神経系バイパス正常稼働。発動電位データ変換率 97.5%。拒絶反応なし。システムオールクリア。桐生地上に出ます。リフトロックアップシリンダー油圧正常。 BSR ユニットノーマル。白鷺コースクリア。ボディロック解除。輸送アームワイヤー降下。遠隔操作システムクリア。桐生起動します。桐生輸送開始。4号機了解。上昇します。待たせたなゴジラ。輸送ワイヤー解除。攻撃開始。了解。行くぜ桐生。
3連ハイパーメーサースタンバイ。発射。アームユニット排除。反応が鈍い。これからだぜゴジラ。バックユニット射出。どうした秋葉。桐生沈黙。桐生頭部被弾。くそー、制御不能です。くそー。放射能除去システム作動。桐生のエネルギー供給は完了した。桐生を起動させろ。了解。桐生起動。
テロ発射見せてやるわ。桐生の性能を。